皆さんこんにちは。2013年のドラフトで埼玉西武ライオンズからドラフト1位指名を受け入団。高卒野手ながら入団2年目でなんと138試合531もの打席に立った森友哉選手。2018年に捕手として81試合に出場し、以降本格的に西武ライオンズの正捕手として活躍してきました。現球界の打てる捕手と問われると真っ先に彼のことを思い浮かべる野球ファンも多いのでは。今回はそんな規格外のキャッチャー森友哉選手についての紹介と、彼に対するあのレジェンドからの評価について紹介します。まずは森選手の各シーズンの打撃成績について大まかに紹介します。プロ入り初年度となる2014年シーズン、森選手は41試合に出場し92打席に立ちました。物足りない数字にも思えますが、当時の森選手が高卒新人であったことも考えれば、むしろ1軍でこれだけの打席に立ったことが森選手の素質の証明とも言えます。残した成績はホームラン6本、打率2割7分5厘と、来年への期待を持たせるには十分なもの。イースタンリーグでは打率3割4分1厘を記録、物の違いを見せつけました。高卒2年目となる2015年シーズンには138試合に出場、531打席に立ち、レギュラーともいえる活躍を見せました。19歳にしてオールスターゲームのファン投票で指名打者部門53万6267票を獲得、最年少での全ポジション両リーグ通じた最多得票という偉業を成し遂げ、シーズン成績では打率2割8分7厘、本塁打17、安打136本という高卒2年目とは思えない素晴らしい成績を残しています。以降2年間も打率を見れば成績は上がっていきましたが、2016年はシーズン前半に不振による抹消期間があり107試合392打席、2017年は開幕前の WBC 強化試合で死球を受け骨折した影響で38試合145打席の出場にとどまりました。森選手が本格的に捕手としてレギュラーになり始めた2018年は埼玉西武ライオンズが10年ぶりの優勝を果たした年でもあります。同年の西武ライオンズはリーグワーストの防御率や失点エラー数を補ってあまりあるリーグトップの打撃力を武器にシーズンを制覇。森選手も5番を中心にスタメンに名を連ね136試合に出場、2割7分5厘16本の成績でベストナイン捕手部門や田畑投手とともに最優秀バッテリー賞を受賞しました。翌2019年は135試合出場のうち捕手としては128試合に出場、3割2分9厘の打率を残し首位打者ベストナイン捕手部門増田選手とともに最優秀バッテリー賞を受賞、エースの菊池投手がメジャー挑戦、前年 MVP の浅村選手が FA で楽天に移籍、前年47試合でマスクをかぶっていた住谷選手が FA で巨人に移籍するという逆境にあった。2019年の西武ライオンズを主力として支え球団を約20年ぶりの連覇に導き、自身も MVP に輝きました。同年の森選手は打率以外でも安打数162、打点数105はいずれもリーグ3位、二塁打数34はリーグ2位という素晴らしい成績でしたから MVP にも納得です。不振だった2020年、復調し3度目のベストナインを受賞した2021年を経て、2022年は不注意による骨折などもあり出場試合数は計102試合規定未到達の412打席にとどまり、打率も2割5分1厘にとどまるなど苦しみました。それでもパリーグ各球団の捕手がそれぞれ苦しんだ2022年シーズンにあっては捕手としてはやはり頭一つ抜けた成績となっています。森選手の魅力は何といっても近年の捕手には珍しい高い打撃力、とりわけ反動でその場にとどまれないほどのフルスイングは見る者を圧倒させ相手投手にも多大な威圧感を与えることでしょう。身長は野球選手としては小柄な 170cm、 しかし本塁打は2019年に23本、プロ通算では102本を放っており、パンチ力は十分です。また大胆なスイングが目を引きますが、2022年までの通算打率2割8分9厘のハイアベレージが示す通り、森選手はバットコントロールにも優れています。むしろそちらこそ森選手の本分、大阪桐蔭史上最高の左打者、バッティングの天才といった異名も持つほどです。出塁率も高い傾向にあり、首位打者に輝いた2019年には出塁率は4割1分3厘、2021年に至っては打率3割0分9厘に対して1割以上上回る4割2分0厘を記録、総じて高い能力を持つ打者であることがわかります。打撃能力に関しては文句のつけようもない森選手ですが、
では捕手としての能力はどうなのでしょうか。高校時代から捕手として活躍していた森選手ですが、2015年には138試合に出場したものの指名打者などが中心であり、捕手としての出場はなく、プロ入り後しばらくは捕手としては日の目を見ませんでした。本格的に捕手のレギュラーを取った2018年は、前述の通りライオンズの投手成績はリーグワースト。投手成績の責任がどれほど捕手にあるのかは微妙なところですが、印象は決して良いとは言えないようで、記者投票で決まるゴールデングラブの捕手部門は2021年まで一度も受賞できていません。そんな森選手のリードについて、球界のレジェンドである落合博満さんが苦言を呈されたエピソードを紹介します。2018年、スカパードラマティックサヨナラ賞年間大賞を受賞した森選手は、その表彰式で落合さんと共演。トークセッション内で、森選手が同年8月のソフトバンク戦で12回同点裏でグラシアル選手からサヨナラ満塁ホームランを打たれたことについて話された場面があったのですが、空振りを狙った釣り玉を本塁打にされたとつぶやいた森選手の言葉を落合さんは目ざとく拾い、一番気になったのは森さんのコメント。なぜ釣り玉が外に行ったのか、その意図がわからない、インサイドでしょと話し、公開ダメ出しが始まったのです。安易だった、後悔していると反省の意を示した森選手に対して、さらにキャンプ中に釣り玉の練習をしていたのか、もうちょっとインサイドを使えば、なぜそのボールを行くのかなどなど、森選手に畳みかけ痛烈批判の形となりました。イベント中、すっかり小さくなってしまった森選手は、落合さんの印象について聞かれると、怖かったですとぶっちゃけ、一言に重みがある、来年頑張ろうという気持ちになったと素直な思いを語られています。リードの良し悪し自体は、落合さんのような野球人ならともかく、ファンにとっては分かりづらいところがあります。少なくとも2022年シーズンに関しては、森選手がマスクをかぶる機会は近年の中では少なく、またその年の投手の能力に大きく影響される数字ではあるものの、2022年の西武ライオンズは防御率2割7分5厘、基本塁打81本といずれもパリーグの中でトップ。とりわけリリーフ陣の防御率2割3分1厘はリーグで2番目に良かったソフトバンクとの大きく差をつけるダントツトップの成績でした。森選手の成長の一つの成果と言ってもいいのかもしれませんね。さて、打撃の話に戻りますが、落合さんは森選手のスイングを、170cmという小柄な身長を考えればあそこまで振らなくてもという評価をされたことがありましたが、あそこまで振れるのは強みと、森選手のバッティングに関しては高く評価されています。16本の本塁打を放った2018年シーズンのオフに、森選手の前で来季は扇の要として全試合に出るだろうから40本ぐらい期待したいと非常に高い目標を要求していました。扇の要として全試合出るだろうとさらっと予想されているところも、落合さんが森選手を高く評価されていることの表れですよね。なお、森選手はその時目標を20本でと下降修正しようとしましたが、落合さんはその気になれば打てる、40本打つつもりで行きなさいと強引に押し切り、最終的に森選手は40本打ちますと高らかに宣言することに、落合さんにはつくづく頭が上がらないといった感じでした。プロ入り9年間、長い期間を間違いなく埼玉西武ライオンズの主力として過ごしてきた森友哉選手、2022年シーズンで国内 FA 権を獲得しました。未だ27歳と若い森選手、今後の活躍にも期待大です。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。